君にはいろんな生き物を知ってほしい。はい。ポケモンを知っているか。ポケモン。まずはポケモントレーナーへの出向を命じる。やられたらやり返す。ピカチュウ大ゲージだ。ということで坂井正俊です。ということでですね、私この間ですね、ピカチュウ VMAX っていうすごい価値のあるカードを手に入れたんですけども、10パックしか買わなかったのに、4000円の価値のあるピカチュウが当たったんですね。で、私ね、友達、ポケモンカード仲間から突然連絡が来まして、新しいポケモンカードが発売される初日だっていうことで、これ絶対買いに行った方がいいですよ。サトシさん、坂井正俊さんって言われて、行ったんですね。したらとんでもないこと起きて、すごい行列だった。すごい行列ができてまして、ポケモンセンターね。僕、船橋に住んでますから、船橋ララポートのポケモンセンター行ったら、とんでもない。もう店全部、ブワーって埋まるぐらい行列ができてまして、30分ぐらい並んで、やっとレジまでたどり着いたんですよ。レジまでたどり着いたら、僕のクレジットカードね、止まってて、要するに支払いが滞ってて、ちょっと止まってまして、なんと、僕はこれ全部持ったまま、プロモカードっていうね、買うともらえるカードももらったまんま、ピーってカード動かなくなって、カードがなんかね、すごいポケモンセンター行ったことある人わかると思うんですけど、あそこってもうとてつもなくハッピーな空気が流れてるんです。わかりやすく言うとディズニーランドみたいに、もうみんな幸せなの。おはようございます。まあそのね、みんなマスクしてますけど、おはようございます、おはようございます、楽しんでってくださいね、おはようございます、ありがとねみたいな幸せな空気が流れてる中、クレジットカードが止まるという、とんでもないレジ前で、なんていうんですかね、サイコパスでいうところの、そこだけもう、犯罪係数がブワーって一気に上がるみたいな。うわー、止まったと思って、ちょっと待ってくださいね、つって。金下ろしてきますから、つって、2万円ですよ。5000円のボックス4個買ったんですよ。これ買わないと、プロモカードもらえないから。ポケモンカードっていうのは、運がいいとすごいレアなカードが出て、すごい価値のあるカードが出る時があるんですよ。だから行ってくださいよサトシさんって言われたから僕行ったんですけど、お金ないですよ、ないのに行って、そしたらカードも止まってて、よしカードだから買えるだろうと思ったら行って、ギリギリそのカードの中に2万円下ろせたんですよ。2万円だから汗だくになって一回降りてって降りて、その駆け上がってララポートの中駆け下りて駆け上がってお金下ろしてきて、やっと手に入れた、発売日に手に入れた白銀のランス、そして漆黒のガイストっていうポケモンカードを今から開封したいんですけど、僕ね、それね、恥ずかしかったんだけど、すごいなと思って、この格好していこうか迷ったの、僕本当は。その発売日にね、仕事あったんですけど、直前で行ったから、ちょっと時間なくてこの格好できなかったけど、一個だけ僕の心残りがあるのが、この格好しておけばよかったなと思って。この格好して、レジ前で、クレジットカード止まってたらめっちゃおもろいじゃないですか。それだけちょっと僕の心残り。めちゃめちゃおもろいじゃないですか。この背の格好してるやつがクレジットカード止まってたらめちゃめちゃ面白いじゃないですか。そんな感じで開けたいと思います。今度こそ、この借りは必ず返します。ということで、ポケモンカードいよいよ開封したいと思います。ね、いいでしょ、この、でね、そのね、行列ができてるから、僕初めてポケモンセンターを隅から隅までガーって回ったんですよ。行列がガーって回ってるから、もう見ざるを得ないんですよ。商品を全部。したら、なんていうんですか、ポケモンのピカチュウの丼とかわかります？なんかね、木でできた丼とか、なんか、イラストが書いてあるだけじゃない、すごい素敵な商品がむちゃくちゃいっぱいあるんですよ。大人も履ける靴下とか。いや、僕ね、ポケモンのグッズのバリエーションと、この、何でもあるセンスとかは、ちょっとこれ、色欲しい。しかも結構安いんですよ。寝てるピカチュウとか1200円とかのやつとかあるんですよ。その、安いのと、そんな安くないのがあって、いや、全然安いのもあると、これは絶対買いたいな。まあ、それでも僕お金なかったから、ちょっとね、さすがにこれだけしか買わなかったんですけども。はい。ね、まずこの一撃連撃の秘伝の書ももらえます。そして新発売の。じゃあ行きましょうか。まずは、漆黒のガイスト、君に決めたということでございまして、開けたいと思います。開けるだけでも大変でしたよ、これ。一箱袋。それで、このね、
表紙に書いてある黒い馬いるじゃないですか。これがむちゃくちゃ価値ある、すごい、一番すごいレアなんです。これの、あの、HR っていう、ハイレア、HR の黒馬、黒い馬、黒馬バドレックスっていうんですけど、この黒馬バドレックスの VMAX が1万2000円なんです。それか、SR の女の子のカトレア、この2つが狙いどころです。この2つが出たら、大勝利というか、倍返しでございます。もしくは、あの、剛力あやめさんが出ると、前澤社長が1億円で買ってくれるらしいんですけども。さあ、ちょっと開けてみたいと思います。さあ、どんどん、これどんどん行かなあかんが、僕本当はね、これ初日に開けたかったんですよ。23日に出たんですけど、あの、この格好して、この動画撮らなきゃいけないっていう理由で僕開けれなかった。はい、5円。5円ゲット。5円ゲットだぜ。まず5円ゲットしました、マニューラ。やった。レアのマニューラ。これ、セレビーって、プロモカードの中に入ってたやつなんですよ。プロモカード。プロモーションカードって言って、この箱を買うと、もらえるやつなんですけども、それとは別個の、これなんですか、生セレビーですよ。セレビー V。セレビーの V。これ、RR です。RR。うーわー、来た。5円。5円。ちなみに一箱に必ず SR 以上が1個入ってるんです。SR 以上が1個確定なんです。来ましたね。今のとこ10円ですよ。来てるよ。で、ね。それも買いたかったんだけど、任天堂スイッチ持ってないからね。ややこまがまがるまあいいか。ね。イカのまあいいか。ゴースト、霧の水晶。僕あれですからね。あの、名探偵ピカチュウも最近見ましたから。名探偵ピカチュウの CG 凄まじいですよ。あの、リザードンとピカチュウが戦うシーンがあるんですけども、そのシーンの CG の、まあ、人間もこう入り乱れるんですけど、はちょっと可能性感じますね。あーっとキラキラ来ました。メリープ、カクレヨン、ゴビット、ヨクバリス。あ、ガラルのマタドガース出た。あ、ガラル地方のね、マタドガース出ました。価値ないのこれ。欲張りす、はい。レアのキラキラ、欲張りす、いくらでしょう。さあ、続いて、白銀のランス、君に決めたということでございまして、今回はですね、早く、わかるように、ちょっと一覧にしておきました。いきますよ。もう、時間がないから、ちゃっちゃと開けますよ。今度、ね、1万円が1300円になってしまいましたが、さあ、倍返しできるんでしょうか。はい。で、狙いはね、HR の5000円の水のエネルギーか、SR の白馬。今度はラルトスと特大。あ、全然でも違うカード入ってるんですね。白銀と漆黒で。いきます。トリミアン。はい、トリミアン。雪かぶり。ポワール。あ、ポワールの太陽の姿だ。かわいい。ポワール。ポワール、さっきからかわいい。火炎獅子、ポリゴン。懐かしいですね、ポリゴンね。ポリゴン、ピカチュウショックの、ポリゴン、カチコール、スリーパー、あーこれあれじゃん、スリーパーって、ユンゲラーとかなるやつじゃないですか、あの問題の。わ、HR 出た。うわーわー、僕初めてかもしれん、HR。その SR よりもっと上があるんですけど、ハイパーレアなんですよ、これ。やばい。これすごいんじゃない。あー、惜しいなー。これで、白馬だったら1万2000円だったんですよ。HR。ドクターなんですけどね。350円。俺 HR 初めて見たかも。キラキラの、キラリ具合がちょっと、他のと格が違いますね。なんかすごい。うわー、出た。出たけど、これ350円なんですよ。初めて出た HR。10円ということで、2万円のボックスがですね、3629円引きました。そんな感じですね。まあ、奇跡惜しかったね。そんな感じです。とりあえず、一つだけ分かったことは、ポワルンが可愛いということが分かりました。そんな感じでした。この次もあるんでしょうか。ピカチュウ、倍返しなるのかな。そんな感じで。大事なのは感謝と恩返しだ。堺雅俊でした。この借りは必ず返します。